夏休みの航空券を買おうとして値段を見て固まったのだ。去年の2倍近い価格が並んでいるのだ。これは円安のせいだけじゃないのだ。ホルムズ海峡の向こう側で起きていることがあなたの旅行計画を直撃しているのだ。航空券がそんなに上がってるんですか？イラン戦争って日本の旅行にまで影響するものなんですか？正直、ちょっと遠い話だと思ってました。今日はそこを徹底的に掘り下げるのだ。チャネルニュースアジアやオイルプライスなど複数のメディアが報じているイラン戦争の現状とジェット燃料危機の実態、そして戦争が終わっても6ヶ月は元に戻らないという衝撃の見立てがあるのだ。終わっても戻らないってどういうことですか？戦争が終わればすぐ普通に戻ると思っていましたが、そんな簡単じゃないんですね。まずホルムズ海峡がなぜそこまで重要かを抑えるのだ。世界の石油輸送量のおよそ2割がここを通過するのだ。幅が最も狭い場所でわずか55キロ、東京から静岡くらいの距離しかないのだ。ここが詰まると中東産の原油がアジアにも欧州にも届かなくなるのだ。55キロって東京、静岡の距離なんですね。それで世界の石油の2割が通ってるって、例えるなら日本全体の電気を1本の送電線に依存してるようなものじゃないですか。まさにその通りなのだ。その例えが一番正確なのだ。そしてこの戦争が始まった構造についても整理するのだ。 CNA のコメンタリーによると NUS 中東研究所のカール・スカディアン氏は、米国にもイランにもいつどう戦争を終わらせるかの明確な計画がないと指摘しているのだ。スカディアン氏は石器時代に爆撃するという過激な言葉やガソリン代高騰への国内反発でどちらかが折れるかもしれないと言いつつも、それが現実になるかは不透明だと述べているのだ。つまり出口戦略なき戦争が続いているのだ。出口戦略がないというのが一番怖いポイントですよね。でもトランプ大統領側の発表を聞くと何か進展してるように聞こえるんですよ。それと CNA と NIT では報道のトーンが結構違う気がしますが、どう見ますか？鋭いのだ。 CNA はハったりはあるが計画がないという冷静な分析軸で報じている。一方 NIT は欧州サイド、特にマクロン大統領が NATO をめぐってトランプを批判したことを大きく取り上げているのだ。同じ戦争でもアジア視点と欧州視点で全く違う顔が見えてくるのだ。これが重要な構造的差異なのだ。ここで一度立ち止まって考えてほしいのだ。ホルムズ海峡の問題って料理で塩が手に入らない状況に似ているのだ。高級食材や立派な調理器具があっても塩がなければ料理は完成しない。石油も同じで、工場も車も飛行機も原油という塩がなければ動かないのだ。では今実際に何が起きているかなのだ。オイルプライスが報じているのだが、今一番ストレスがかかっているのはジェット燃料とディーゼル燃料なのだ。 IEA のビオール事務局長は、今すでにアジアでジェット燃料不足が起き始めている。4月末から5月にかけて欧州にも波及するとポッドキャストで明言しているのだ。 IEA って国際エネルギー機関ですよね。そこのトップがもう起きていると言ってるんですか？ちょっと待ってください。なぜジェット燃料だけ特別に不足するんですか？ガソリンと違うんですか？ジェット燃料は専用の特殊タンクが必要で、世界的に備蓄量が非常に少ないのだ。ガソリンや軽油なら代替ルートや備蓄で数週間はしのげるが、ジェット燃料は使い切ったら終わりに近い構造なのだ。スパルタコモディティーズのアナリストチュン・ゴー氏もジェット燃料こそが最も逼迫したバレルと分析しているのだ。その結果、航空業界は緊急モードに入っているのだ。欧州最大の航空グループルフトハンザはブルームバーグに対し、燃料危機の深刻度に応じて最大40機、全体の約 5% を駐機させる危機計画を作成していると明かしたのだ。ライアンエアの CEO は5月以降も戦争が続けばサプライチェーン崩壊のリスクがあると述べているのだ。ルフトハンザが40機も止める計画ってちょっとひどくないですか？普通に旅行しようとしてる人たちが全然関係ない中東の戦争でキャンセルや値上げを食らうわけですよね。その不公平さが腹立たしいです。その起こりはもっともなのだ。でもここで重要な事実を加えるのだ。 IATA は最もダメージが大きいのは燃料費が急騰した時に航空会社が対応できない場合と言っているのだ。つまり値上がり自体より急激な変化への適応コストの方が深刻なのだ。この構造的問題が日本の夏休みに直撃するのだ。ここまでのポイントを確認させてください。ホルムズ海峡は世界の石油2割の引航部で、ジェット燃料とディーゼルが特に逼迫。欧州では5月以降の不足が現実的になっていて、ルフトハンザは40機の中期計画まで動き始めているということですよね。ではいよいよ日本への具体的な影響を見るのだ。まずエネルギーコストから計算するのだ。 CNA の報道によると、
アジア全体が中東産化石燃料への依存から抜け出せない構造を抱えているのだ。日本の石油輸入の約 90% が中東産で、そのほぼ全量がホルムズ海峡を通過しているのだ。ガソリン代の試算をするのだ。原油価格が1バレル100ドルを超えた状態が続けば、日本のレギュラーガソリンは1リットルあたり195、210円台に達する可能性があるのだ。毎月ガソリンを40リットル入れる人なら、3ヶ月前と比べて月2000、3000円の増加になるのだ。月3000円増って、年間にすると3万6000円ですよね。それに加えて航空券代まで上がるなら、今年の夏休みに海外旅行を計画してる人は本当に大変ですね。個人的には、もう行き先を国内に変えた方がいいのかなって思えてきました。そして航空券だが、具体的に数字を出すのだ。燃油サーチャージは2025年秋から段階的に上がっていて、現時点で欧州路線の往復では燃油代だけで7、9万円上乗せになっているのだ。1年前は3、4万円台だったことを考えると、実質的に2倍以上になっているのだ。夏休みシーズンはここからさらに上乗せされるリスクがあるのだ。これは20代、30代のミレニアル世代が一番直撃を受けているのだ。貯めた NISA を旅行費用に充てようとしていた人も、円安と燃油代のダブルパンチでコストが跳ね上がっているのだ。推し活でライブ遠征を計画していたのに、航空券だけで予算オーバーという声も実際に出ているのだ。ちょっと待ってください。ずんだもん先輩に逆に聞きたいんですが、石油依存からの脱却を日本が急ぐべきという議論は昔からありますよね。それが今まで進まなかった理由って何だと思いますか？この戦争でやっと変わるんでしょうか？これは正直に言うのだ。CNA の分析では、アジアは再生可能エネルギーへの転換を急いでいるが、短期間では石油の代替にならないと指摘しているのだ。日本の場合、電力は原子力再稼働と再エネで一定の代替ができるが、航空燃料や石油化学製品は代替できないのだ。だから今回の危機は、脱化石燃料が遅れたつけ、とも言えるのだ。これは政策判断の結果なのだ。冒頭で、夏休みの航空券が2倍になっているという話をしたのだ。その原因が円安だけじゃないことは、もう分かってもらえたと思うのだ。ホルムズ海峡の詰まりが、東京のスマホで見る航空券の価格にそのまま映し出されているのだ。地政学の問題が財布の問題になっているのだ。では最後に、今後のシナリオを整理するのだ。シナリオ A は、5月までに停戦交渉が進む、ケースなのだ。この場合でも、ジェット燃料と原油の供給正常化には3、6ヶ月かかる。航空券代が落ち着くのは秋以降になるのだ。シナリオ B は、戦争が長期化する、ケースなのだ。欧州でのジェット燃料不足が現実になり、日本を含むアジア向けフライトの大幅減便や価格高止まりが続くのだ。僕の正直な意見を言うのだ。CNA のスカディアン氏が、双方に出口戦略がない、という通り、今年の夏休みはシナリオ B を前提に計画を立てた方が安全なのだ。具体的には、早めに航空券を固定費で確保し、燃油サーチャージ変動リスクを吸収しておくか、国内旅行に切り替えるか、だと思うのだ。3ヶ月後、この見立てが当たっているかどうか、ぜひ答え合わせしてほしいのだ。今年の夏、海外旅行に行く予定の方、コメント欄で、行く、か、やめた、か教えてほしいです。私も正直どうしようか悩んでいます。3ヶ月後に答え合わせをしましょう。今日のまとめなのだ。イラン戦争は出口戦略のない長期化リスクを抱えていて、その最前線にあるのがジェット燃料危機なのだ。日本の航空券は燃油代だけで往復最大9万円。ガソリンは月3000円増のインパクトがあるのだ。毎週金曜日はこの地政学ウィークリーをお届けするのだ。チャンネル登録と高評価、そしてコメントで、行く、か、やめた、教えてほしいのだ。来週も地政学ウィークリーでお届けするのだ。中東情勢の続報とアジアのエネルギー安全保障の行方を深掘りするのだ。待っていてほしいのだ。